小田原、この時間は小田原三の丸ホール開館記念事業、東京都交響楽団小田原三の丸ホールコンサート開催のお知らせをお送りします。お話を伺いしますのは、東京都交響楽団のバイオリン奏者でいらっしゃいます大和かなさん、そして文化制作家の飯田さんです。よろしくお願いいたします。それではまずはじめに飯田さん、この9月に、東京のコンサートが三の丸ホールで開かれる、はい、ということなんですけれども、はい、概要を教えてください。はい、小田原三の丸ホールは9月5日に開館いたしまして、まあ、あの1年間開館記念事業ということで断続的に公演を行っているんですけれども、まあ、その最後を締めくくる9月4日日曜日に東京都交響楽団さんをお招きしまして、あのプロのオーケストラが初めてになるんですけれども、まあ、小編成であったりプロの演奏家の方の公演というのはもちろん多々あったんですけれども、大ホールでプロのオーケストラの公演を行うのは今回が初めてになります。で、東京都交響楽団さんが、前の東京オリンピックを契機にあの設立されたあの方たち で、それからずっともう国際的に活躍されているオーケストラの方たちです。まあ、今回は大野和志さんと一緒に、あの音楽監督の大野和志さんと一緒に来ていただくということで、私たちもとても楽しみにしている公演です。今日は今あの小田原の地下街、春音小田原の梅丸広場に来ていただいているんですけれども、実はつい先ほどまでこちらであの9月のコンサートのプレ企画としてミニコンサートを開かれていたんですよね。はい、そして今日の午前中にはあの小田原市立足柄小学校に出向いてまたあのミニコンサート開かれたということなんですよね。はい、今日はまあプレ企画としての小田原公演いかがでしたか？あの午前中の足柄小学校はあの生徒さん皆さんとっても素直で、反応もすごくあのたくさん返ってきて、あのマスク越しではあるんですけれども、とても表情がこちらにも伝わってきて、あの一生懸命聞いてくださいました。はい、楽しかったです。あと先ほどこちらの広場で、ミニコンサートさせていただいたんですけれども、少し演奏緊張したんですけれども、あのお客さんたくさん来てくださって、とてもあの温かい空間で、それであのこちらの壁の木のぬくもりがとても癒されまして、あのあちらのポストとかも全部木で作られているのに最初びっくりしまして、すごくぬくもりを感じてあの癒されました。はい、あの今年9月のコンサートの会場になる三の丸ホールが、まあ、これからあの1周年を迎えるということなんですけれども、もうホールの方には実際にいらしてますか？そうなんです、先ほどあの特別にあの一足先にホールの建物の中に入らせていただいて、あのロビーやあとステージ上にも特別に入ったんですけれども、ロビーの窓から見える小田原城がすごく立派で、であのホールはとても近代的な新しい建物なんですけど、そこから見えるあの小田原城がまた趣がすごくて、あのコントラストがすごくて、あの小田原あの古き良きものと新しいものの融合の場所なんだなって感じました。それであとステージに行った時はあの客席の作りがとってもなんていうんですか、おしゃれで、あの日本っぽくないちょっとヨーロッパの方みたいな作りに見えまして、で響きがもう今からとっても楽しみになりました。そうなんですね。はい、
今日ご案内するコンサートが9月4日日曜日の開催になります。当日は指揮者に大野和志さんをお迎えになる、またあの世界的なバイオリニストであるアリーナさんもとの共演もあるということなんですよね。そしてあのブラームスの楽曲を披露されるということなんですけれども、この辺の聴きどころ魅力なども合わせて教えてください。はい、そうですね、大野さんは東京のビッグボスみたいな存在で、まあ、監督なんですけれども、その大野さんと一緒に世界で活躍されているエブラギモバさんとの、協奏曲は私も演奏家側なんですけれども、とっても楽しみにしておりまして、それで後半に交響曲をブラームス、同じブラームスを弾くんですけれども、ブラームスはあの重厚な作品が多い中で、この第2番っていうのはとても自然豊かな情景が思い浮かぶ穏やかな曲になっておりまして、もしあの初めてあの演奏会聴きますっていう方でも、おそらくリラックスして聴いていただけるのではないかなと思うので、ぜひあのお越しいただけたらと思います。はい、はい、9月4日がとっても楽しみですね。それでは飯田さん、こちらのコンサートのチケットの取り方、予約方法などを教えてください。はい、6月18日土曜日10時からウェブで先行予約販売を開始いたします。ウェブですと、まあ、あの並ばずにあのクレジット決済ですとかいろいろお得な感じもありますので、まあ、ぜひウェブ選考をあのご予約いただくのをまずお勧めしております。まあ、でもなかなか難しいという方もいらっしゃると思いますので、7月の2日 の, あの10時から、春ね、こちらの春ねの街角案内所、あと小田原さんの丸ホールの窓口と、あと今回南足柄市文化会館の窓口でも販売させていただきますので、このお近くの窓口お使いいただければなと思います。はい、よろしくお願いします。それでは大和さん、改めまして市民の皆様にメッセージをお願いします。皆様こんにちは。本日は9月4日の PR としてこちら小田原に来させていただいたんですけれども、まだ何時間くらいしか経ってないんですけども、小田原のいいところがもうたくさんありすぎて、あのお土産も今から何を買おうか迷ってしまうぐらいあのワクワクしております。あの9月4日ぜひあの東京都交響楽団で参りますので、ぜひ会場でお目にかかれると嬉しいです。お願いします。この時間は小田原三の丸ホール開館記念事業、東京都交響楽団小田原三の丸ホールコンサート開催のお知らせをお送りしました。山田さん、飯田さん、ありがとうございました。楽しみにしてます。広報小田原、この時間は特殊詐欺対策電話機器購入費補助制度についてのお知らせをお送りします。お話をお伺いしますのは地域安全課の小島さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。このほど小田原市では特殊詐欺の被害を、まあ、未然に防ぐために、市内在住の70歳以上の方を対象に迷惑電話防止機能がついた電話機器の購入費の一部を補助することになったということなんですね。あのこの事業は新しい事業ということなんですけれども、この補助制度を始めることになった背景をまず教えてください。はい、市では広報誌やホームページ、小田原安心安全メール、チラシの設置といったさまざまな手法で特殊詐欺の注意喚起を行っていますが、残念ながら市内でもこの被害は発生しています。で、詐欺の電話をかけるものはあの証拠が残る電話の録音というのを嫌がるので、迷惑電話防止機能がついた電話をご自宅に設置するというのが効果的というふうに言われています。この機能がついた電話を利用する市民の方が増えて、市内の被害が少しでも減らせるように、今回、新しくこの制度を始めるということになりました。はい、それではこの補助制度について詳しく教えてください。はい、この制度は先ほどもお伝えした通り未然に被害を防止するという視点で、市内在住の70歳以上の方を対象に迷惑電話防止機能がついた電話機器の購入費の一部を補助するというものです。6月20日以降に購入した電話機器が補助金の対象で、
申請の受付開始は6月の20日月曜日から50件申し込み先着順です。申請にかかる案内や申請様式は市のホームページまたは市役所5階地域安全課の窓口で配布していますので、条件などよくご確認いただいて対象機器を購入した上で申請をしていただきます。不明な点がある場合には購入前に地域安全課までお問い合わせください。はい、特殊詐欺の被害を防ぐにはそうした機器の導入が大変効果的ということなんですけれども、この迷惑電話防止機能がついた電話機器っていうのはどういうものなんでしょうか。はい、電話機の呼び出し音が鳴る前に電話をかけてきた相手の人に自動でこの通話の内容を録音しますよという警告のメッセージを流して、でその後通話の内容を録音する、こういった機能がついたものを言います。電話をかけると電話口でこれからこの会話は録音しますよって言われるわけですから、これは詐欺を働こうとしている人にとってはとても嫌なことですよね。そうですね、はい、大変効果があるのではないかとやっぱり思いますね。それでは最後に改めまして市民の皆様にメッセージがありましたらお願いいたします。はい、お金を用意してほしい、キャッシュカードを取りに行く、お財布や携帯電話をなくした、そういった電話は詐欺です。このような電話がかかってきたら電話をすぐに切り、周りの人や小田原警察署に相談してください。詐欺の電話をかける者は証拠が残る電話の録音を嫌がるので、録音機能付きの電話機を設置したり、電話機を留守番電話に設定したりすることも効果的です。自分は大丈夫と思わずに、この放送をきっかけに被害に遭わないためにどのようなことに気をつけたらいいか考えていただきたいです。はい、ぜひこうした制度を、ね、うまく利用していただけるといいですね。はい、広報だわら、この時間は特殊詐欺対策電話機器の購入費の補助制度についてご案内いたしました。小島さん、ありがとうございました。ありがとうございました。